今日はね、極東貿易銀ブリタニア立像についてご紹介したいと思います。コインコレクターの間でもね、人気の高いコインでして、こちらですね、表面には堂々とブリタニア、イギリスを擬人化した像が描かれています。このコインが発行されたのは1895年から1935年です。このようにローマ風のブリタニア、ユニオンジャックの盾、そして補線が描かれていまして、7つの海を支配した大英帝国の栄光が最大限にね、表現されています。ブリタニアのマントもね、翻っていますね。そして裏面です。裏面には、このようにですね、西洋とオリエンタルのデザインが融合していまして、大変ね、斬新なデザインになっています。マレー語と中国語の表記が両方書かれています。大変ね、細やかなね、ブリタニアの像が描かれていまして、側面はギザギザになっています。裏面はこのようにね、中華風のデザインとマレー語、そして1円とね、書かれています。本日は極東貿易銀ブリタニア立像をご紹介しました。